ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ大宮より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただく車がポルシェマカン GTS 2020年式5700キロ、こちらの車両をご紹介させていただきます。はい、マカン後期入ってきましたね、はい、入ってきましたね。前期は何回かご紹介させていただいたんですけど、はい、後期は今回初ってことで。そうですね、ちょうどあれですかね、2019年から後期なんで、はい、そうですね、はい、そろそろこう中古車市場でも出てくるかなっていう頃感じですかね、はい、ただこう見た目的なものってあんまり後期になっても変わってないんですよ。そうなんですよ、正直パッと見でこう識別するのはちょっと難しいのかなっていう感じですね、はい。まあ、後ろなんかは結構衣装変わりましたけど、はい、前が特にあんまり変わってない。そうですね、大きく変わってないですね、はい、ただちょっと比べると違うところもあるみたいな、はい、若干あるみたいです、はい、ちょっとその辺今回ご紹介させていただきたいと思います、はい。でまず前回りその後期になってっていうところは、はい、なんかこのウィンカーの位置がちょっと変わったんですかね、はい、そうですね、高さが変わった、ちょっと下になったんですか、ね、前期型はすぐヘッドライトが下だった。そうですね、はい、それが後期になって2段目になって、はい、変わりましたね、まあ、その辺の関係でちょっとバンパーの衣装も少し変わって出る、はい、で今回の車は GTS なんで、特にこう変わらないというか、はい、そうですね、ベースグレードと S はなんかもう思いっきりこの下がちょっと形が変わってましたね、はい、あったみたいなんですけど、はい、なんかその辺もあるみたいで、 GTS の場合だとちょっと変化が少ないみたいで。そうですね、でヘッドライトなんかも LED のものが標準になったってこと、はい、標準になりました、はい、PDLS だけ、そうですね、月だけオプションという、そうです、まあ、そんな感じになっております、はい、そしてもうちょっとマカン、この方はご紹介させていただいてますんで、ちょっとバババッといっちゃいますけど、はい、ホイールが GTS なんでかっこいいのがついております。ついてます。 RS スパイダーし、そうです、 RS スパイダーになりますね。これいいですよね。これいいです。はい、横指もうちょっとこう扁平は薄くしたいかなっていう感じ。そうですね、はい、まあ、街乗りストリートで乗るんであれば、はい、純正ホイールでこれ結構かっこいい。かっこいいですね、はい、でこれが標準でついてくるんだからありがたいですよ。ありがたいです。もうおまけに色もまあブラックでこう統一されてるんで、確かに、はい、統一感あっていいのかなと思いますね。で僕ちょっと聞いたんですけど、はい、前期のマカンって GTS がすごい売れたらしいんですよ。はい、それちょっとなんか分かりますよね。分かります。内容的に、内容的にいいですね。結構充実してるし、はい、してますね、かっこいいじゃないですか。はい、でやっぱりポルシェっていろいろオプション組み立てていく形ですけど、はい、その中でも GTS ってこう最初からついているものが割と多くて、はい、お買い得というか、はい、そうですね、はい、まあ、結構人気のある、まあ、皆さんが欲しいものが結構最初からセットされてたりしますので、そんな感じですよね、はい、こんな感じの足回りになって、で今回の車はまあ普通のスプリングのサスペンションと、そうですね、オプションでエアサス、エアサスのオプションがございます。そうですよね。でまあちょっと S とかと違って若干車高も下がってます。なるほど、はい、15ミリぐらいですかね、はい、この足元になってると。そして横に行くとこのミラーがこれ GTS だけど標準じゃないですね、はい、そうですね、スポーツデザインの、はい、もうベースまでしっかり黒くなってる。もう素地パーツは塗りたい派なんで僕、はい、わかりますちょっと高級感出るじゃないですか、やっぱり。そうですね、全然変わりますよね。でこれが全部ボディ塗装になってますね、はい、あとはこの辺も黒いんで、ここって結構その、はい、たまにこうシルバーのまんまの車とかってあるじゃないですか、はい、あります、ね、全然イメージ違う、違いますね、はい、ここをマカンちょっと変えるだけでも、はい、だ今乗ってる方がイメチェンでここちょっとラッピングするとか、そうですね、色塗るとかでもガラッと変わりますよね。印象変わりますよね、はい、でしっかり GTS なんで GTS のロゴも入ってると思う、はい、そして、まあ、あとはまあ全体的にもう真っ黒になって、真っ黒ですね、プライバシーガラスもしっかりついてて、はいはい、でリアも言わずと知れた Q5 の兄弟車ですけれども、はい、タイヤサイズが大きく違うんですよね。そうです、違います。 Q5 だと通しですけど、通しですね、マカンになるとリアがぐっと太くなって、はい、295という、はい、でリアもこんな感じ で、あとは後ろがやっぱり何といってもこのつながったテールランプ。そうですね、テールがやっぱりなんかかっこよくなったのかな、新しいですね、と思います、はい、だと以前浦和店でカイエン後期ご紹介させていただいた時に、はい、月村さんが言ってましたけど、はい、これでなんかちょっとこうポルシェ全シリーズつながったな、つながりましたね。そうですね、はい、ちょっとこう衣装の統一性が、はい、できましたね。できてなんかちょっとすごくかっこよくなりましたよね。なりましたね。あとはまあ GTS なんでモデルレーターもしっかり、はいはい、エンブレムも黒くなってたりとか、あと僕割と最近知ったんですけど、これなしっていう、そうですね、オプションというか設定がある、設定あります、はい、なんでこれをみんな剥がしてるんだと思ったんですよ。そうじゃないんですよね、はい、らしいを選ぶっていう、はい、そうです、そうです、はい、あとテールなんかもしっかり黒くなってて、はい、そうですね、そして GTS なんでスポーツエキゾーストも、はい、標準で、はい、ついてます。やっぱりその辺はありがたいですね。ありがたいですね。ベストバイなグレードじゃないかなという、はい、そんな感じになっております、はい、であとは
いつもはこれでもう次内装のご紹介なんですけど、はい、なんと今回ご紹介したいのは急行のこの、うお、なんか輝いてますね。オプションなんですね。オプションです。初めて見ました、はい、僕、はい、オプションです。これも選ぶと地味に高いと高い。そうですね。こんなのもしっかりついてございます。でもこれ後から例えばしたいって言った時に、はい、まあ全然全然、はい、パーツで買えば大丈夫ですね。これすぐできるんで、はい、で特に今セルフですね、はい、やっぱりちょっとこう自分で開けて、そうですね、自分で開けてみることが多いと思いますので、はい、まあ、見せてもいいですけどね。そうですね開けてみてちょっとこんなオプションもついております。はい、じゃあ続いて内装を見てみたいと思います、はい、もうやっぱりこうポルシェ内装特にそうですね、オプションで全然違ってきますから、はい、変わります。ちょっと詳しく拾っていきたいんですけれども、もう中がめっちゃかっこいいじゃないですか、はい、かっこいいですね。ガーネットのツートンのインテリア、はい、ツートン、ツートンですよね。ツートンですね、はい、はい、でそれをツートンのやつ選ぶとダッシュボードもレザーのこのラインが入るというか、はい、っていう感じですよね。でステッチはちゃんとこのシートの同色系のちょっとおしゃれな感じでございます。そしてシートが、まあ、標準ではあるんですけれども、はい、この華やかな、華やかですね。ただちょっとこうめちゃめちゃ発色がいい赤じゃないんで、ないですね、ちょっと落ち着いた感じの、はい、いいですね。内装、内装おしゃれなの、おしゃれです、はい、でこの GTS のロゴも標準なんですよね。標準です、はい、そしてちょっと調整なんかは後で触れましょう。そしてドアがしっかりここもガーネットのレザーになって、今回の車は BOSE のサウンドシステムが、これ標準じゃないですね、これはオプションになりますね。なるほど、はい、こんなのもついてると。でその1個もう1個上もあるんですよね。あります、はい、今回これがついてるんでバッチリじゃないでしょうか。であとはあれ、電動格納ってマカン標準、標準ですね、標準か、はい。であとはここのパネルがちょっと通好みな、そうですね、仕様になってますね。これかっこいいですね。かっこいいです。ちょっと一見ウッドかなと思いきや、はい、よく見るとちょっと金属のヘアラインが出てる、はい、ヘアラインがいいですねこれ。ちょっと乗ってみたいと思います、はい、そして内装はこんな感じでございます。ちょっとこのレザーの質感やっぱりいいですよね、ポルシェの。いいですね、スレスレのレザー、こんな感じのステアリングでパドルと、あとみんな大好き、僕も大好きスポーツクロノがついてるんで、モード切り替えもしっかりついております。でステアリングヒーターはついてございません、こんな感じのステアリングで。であとはメーターなんかは標準の黒いタイプですね、こんな感じになっております。そしてシートは、これシートは大きく変わってないですよね。変わってないですね、はい、で一応一番スタンダードな 8way ですね、 8way ですね、はい、のものがついております。まあこの辺も十分じゃないでしょうか。十分ですね、はい、まあ、その上がついてたらなお良しですけど、良しですけど、はい、これでも調整の幅かなりあるんで、こんな感じでございます。そしてやってまいりました、そうですね、ここが後期で大きく変わった、はい、変わりましたね、はい、10.9 インチのナビ周り、はい、でこの関係でエアコンの吹き出しがこう下に下がったんですね、下がりました、はい、ここが結構評価分かれるところらしいです、はい、そうですね、これ画面が大きくなってすごく良くなったねっていう派と、はいはい、あとはエアコンの吹き出しがここにあったのが下になっちゃったんで、こうハンドルを握った時にこう風が来ない、はい、ステアリングヒーターなくても、はい、せめてここでちょっと暖かいっていうのはこっちになっちゃったっていう、はい、まあ、確かにこう向けてもちょっと限界ありますからね、はい、まあ、こんな感じになっております。ただ僕、はい、これさっきオンにしたんですけど、もうカイエンとかと全く一緒じゃないですか。そうですね、こんな感じの、はいはい、ナビ周りになってると、これ割と使いやすいですよね。使いやすいです、あと見やすいです。そうなんですよ、はい、今時の本当にナビになって、はい、ちょっと今立ち上げたばっかりなんでナビは表示されませんけど、あ、こんな感じで、はいはい、もう普通に便利に使えちゃうんじゃないかな、使えますね。でさらにカープレイも使えるんですね、はい、カープレイもいけます。だからメディア関係、はい、あの Google マップ、はい、しっかりそれも使えちゃう、大丈夫です。で唯一言えば、はい、ちょっとこの1個中に入らないと、はい、この車両化に、そうですね、でもそっか、はい、あれですよね、あのエアサスじゃないから、そうです、特にないですよね多分。そうですね、はい、カイエンなんかだとエアサスでこう、はい、車高上げたり下げたりとかっていうのは中に入らないとだったんですけど、はい、そうですね、まあ、マカンだとそんなにこの車両を押しても制御するところがあんまりないんで、ないです、ね、まあ、確かになおいいかもしれないです、はいはい、この感じのナビ周りになってると。で、まあ、ナビ関係のボタンと、はいはい、であとはやってまいりました、はい、オプションで左右されるこの辺の周り、そうですね、周りスイッチ関係ですね、これ変わらないですね、変わらないです、はい、全然もうずっとパナメーラ、初代パナメーラからですか、はい、そうですね、ずっと変わらない、はい、こう、まあ、細かくは違うんでしょうけど、はい、デザインという
で今回の車はしっかりシートヒーターもついてます。ついております、はい、そしてこの辺が、はい、この感じの装備です。でこれもオプションなんですよね。はい、はい、ここら辺がちょっとシルバー増えてる。そうですね、アルミでるんですかね、はい、この辺がちょっとこうちょっとメカメカしいシフトノブになってると、ね、はい、この辺もいいですね、はい、そしてドリンクホルダーとアームレストの中はこんな感じでちょっと狭いですけど深さは結構あって SIM と USB Type-C ですかね、はい、2つと SD カードは入ると、はい、こんな感じになっております。あ、スモーカーパッケージ一応ついておりますあとはですね、伊藤さん、僕贅沢言っていいですか。いいっすよ、はい、ペダルが、はいはい、ゴムペダルなんですよ。そうなんですよ。それがちょっと唯一ちょっとこうドア開けて乗り込んで見えるところでこれっていうところですね、はい、ただ安心してください、はい、テックアウトがありますから。はい、そうですね、はい、ここはちょっとテックアウト推奨でいきたいと思います、はいはい、こんな感じの。ただレイアウトに関してはもう自然で、はい、使いやすい。この辺はもう安定してますね。そして上行きましょうか。はい、はい、ピラーは普通のパブリック、パブリックですね、はい、天井もパブリック、はい、パブリックですね。セバイザーはこのプラスチック、はい、ビニールのタイプですね。で今回の車はドライブレコーダー、はい、ついてます。っていうか、まあ、世の中的になんですかね、はい、うちの在庫車ドライブレコーダー装着率すごくないですか。そうですね、結構高い方だと思いますね。そうですよね、はい、ただこんなんでも買うと数万円しますから、数万円しますからね。やっぱりついてるといいですね、はい、安心ですよね、はい、でこの辺パンプランプとかその辺でやってまいりました。はい、はい、ちゃんと開きます。こんな感じでパノラマのサンルーフがついております。開けましょうか。はい、これも結構あれですよね、ガラスの部分がすごく大きくて。いや、そうなんですよ、はい、開放感すごいですよね、これ、はい、ちなみに開くのも結構開きます。すごい、はい、開口部がどれくらいでしょう。50センチ近く多分開いてますね。広く開くという、だから車の中めちゃめちゃ明るいですよね。明るいです。こんなのもしっかりついております。いいですねこれ。あとはここスカフプレートもしっかり光るタイプの、はい、光ってますね、はい、これもまあなんてことはないですけどやっぱりこう演出ですから。そうですね、はい、ここでもまたやっぱりブラックになってていいですよね。確かに、はい、ちょっとアルミのヘアライン仕上げの黒いパネルでしっかりこの中が光るという。いや、いいですね、ちゃんと色気もある、そんなマカになっております。はい、そしてグローボックスの中は、はい、こんな感じで、はい、ETC? ETC ですね、 ETC が入ってるのと、これ ET、 あ、はい、ちょっとこっち側、こっち側にドライバー側ですね、はい、こんな感じになっております。はい、じゃあ続いてリアシート見てみたいと思います。リアシートもこれ前期後期ではあんまり変わってないんですよ ね、はい、割とでもこの車のボディサイズにしては広いという、広い方だと思います。そんなに窮屈さはない感じ、ないと思います。ちょっと乗ってみましょうか。はい、で割と高さもあるんでそんなに頭かがめなくてもこう、はい、そうですね、乗り込みはしやすい方だと思います。しやすい感じですよね。で中は割と前も僕175ですけど上も、あ、まあ上はちょっと髪の毛ギリギリぐらいですかね。で足元は割と、伊藤さんいかがですか。はい、そうですね、はい、私も足元は全然余裕ですね。ちょっと頭ちょっとツンツンしてるんで、はい、髪の毛が当たるぐらいな、少しつくぐらい、はい、まあ、この辺はちょっとルーフ結構寝てますからね。そうなんですよね、はい、はい、ただあとはちょっとシートは若干直角かなっていう。そうですね、ちょっと角度が、はい、これ以上ちょっと変えられないのでどうしようもないと思うんですけど。そうですね、固定ですもんね、はいはい、こんな感じになっております。そして装備関係はエアコンが一応これ3ゾーンって言っていいんですか。これはどうなんですかね、一応吹き出し口っていうのと、あと一応温度は、はい、変えられるよっていうところなので風量調整はできますね、はい、そうなんです。こんな感じで、はい、あと USB が下にタイプ C の2系統ついてると、はい、なんで超贅沢リアシートっていう感じじゃないんですけど、まあ、必要にして十分な大人でも窮屈じゃないリアシートになっております。そしてアームレストは倒すとこんな感じで出てきて、ドリンクホルダー、はい、この辺も変わらないですか。変わらないですね、こんな感じになっております、はい、ただ結構本当に割と開放感は特にこのルーフのおかげで。そうですね、この辺の、はい、なんか視界がいいですよね、はい、いいですね、こんな感じになっております。だと僕前で触れるの忘れちゃったんですけど、はい、シートベルトがこのオプションのかっこいいやつついてるんですか、はい、そうですね、どうしようか。しかも色が渋い、渋い、渋いです、本当にエディション1みたいな鮮やかなやつじゃなくて、じゃないですね、はい、ちゃんとこのレザーの色に合わせた、はい、こんな感じのシートベルトも、これもオプションですよね。オプションですね、はい、これがついております。はい、じゃあ続いてトランク見てみたいと思います、はい、トランクがここなんですよね、ポチッと、はい、
もう過去最速の駆け足で紹介してますけど、はいはい、そうですね、この辺も前後期で、はい、まあ、おおよそ一緒なんで、はいはい、で、まあ、十分な広さ、はい、プラスアルファ下がつ い, て、はい、ついてますね。ボーズのあれですかね、サウンドシステムがついてる関係で、そうですね、ウハのあれですかね、ここだけちょっとスペース埋まっちゃってますけど、ね、はい、それでも結構ありますよね。ありますね、奥もありますから、はい、だ本当になんかこう日常使い便利というか、そうですね、はい、あの使い勝手のいいお車だと思います。で特にサイズ感がいいからなのか、はい、結構女性の方が運転されてるの、そうなんですよ、よく見かけますよね。多いです、はい、だからその辺の使い勝手もやっぱり普段の買い物に、はいはい、バッチリだと思います。お子さんの送り迎えに、はいはい、その辺なんかにもしっかり使っていただけるんじゃないかなと思います、はい、じゃあ続いてボンネット見てみたいと思います。よいしょ、エンジンがちょっと後期で、はい、リニューアルされて、されましたね、 2.9 リッターになった感じです、はい、V6 V6 なのは変わらずですね。そうですね、でスペック的なのが380、はい、80馬力になりますかね。で一応エンジンの基本設計自体は、はい、まあ、いわゆる 2.9 リッター V6 シリーズで、はい、そうです、はい、統一されてるみたいで、はい、ターボなんかもこれ系統のエンジン、そうですね、あのターボ系統の方のエンジンだと思います、はい、まあ、基本的なパーツがあんまり変わらない感じです。そうですね、まあ、この辺信頼性もあとは多分仕様を変えてたと思うんですけど、はい、いろんな車に積まれてますから、そうですね、はい、まあ、しっかり安心して乗っていただけるんじゃないかなと、はい、この辺もちょっと前期後期で結構僕いろんなレビュー見たんですけど、はい、なんかその刺激的な走りだったら前期、はい、前期でその高級なちょっとその上質の走りだったら後期みたいな、はい、結構見たんですよ、はい、そうですね、ちょっとその辺も乗ってみたいと思います、はい、であとは前期よりやっぱりこう定番じゃないですか、こう馬力が上がるっていうの が、そうですね、しっかり後期で馬力も上がってるんです、はいはい、続いて前動周り見てみたいと思います、お願いします。続いてマフラーの音も聞いてみたいと思います。お願いします。あれこれ燃費計出ますよね。OK か。あ、出てますね。まあ、ちょっと階層特にとか、そうですね、ありますからね。7.4 キロっていう、はい、まあ、使い方でこれはもっと伸びるんじゃないかな。そうですね。結構その燃費皆さん気にされますよね。はい。実際どうなんだっていう、まあ、参考までに 7.4 キロ、まあ、特に売却時というか売買の時はこう階層が多いんでどんどん燃費悪くなっていく。そうですね、はい、そして給油も、はい、あ、これ右側ですね、矢印がちゃんとついてるタイプですね。ついてるタイプです、はい、ついてないの本当困ります。初めてたまにありますよね。たまにあるんですよ。動画で初給油ですか、もしかして。そうかもしれないです。じゃあその隙に装備関係をちょっとバババッと過去最速で流してしまいましたから、はい、カメラ関係で後期になるといろいろ結構、はい、そうですね、良くなってますよね。標準装備が増えて、はい、ちょっと待ってくださいね、パークアシスト標準、レーンチェンジアシスト標準、はい、ACC が0キロから使えるという。使える、そうなんです。でもなんか ACC0 キロが後期からじゃなくて20年何月とかって言ってましたけど、はい、じゃあ途中で一回変わってないですね。見たいです、見たいです、はい、もしかしたらアップデートとかでそれができるのかちょっと僕わかんないですけど、はい、最新のやつというかその20年何月以降のやつは0キロから使えるようになってるんですね、はい、ACC0 キロから使えるとめちゃめちゃ便利ですよ。めちゃめちゃ楽ですよ。ですよね、はい、結構高速道路なんかでも低速になっちゃうときはめちゃめちゃ低速になっちゃう。そうですね、そここう勝手に解除されちゃうとおいっ ってなりますからね。そうなんですよ、はい、あの撮影者のティグは0キロから使えるんですよ。あ、そうなんですか。めちゃめちゃ便利なんですよ。そうですよね、もう本当に透明の大渋滞とかすっげえ助かりますよ、はい、あ、いいですね、はい、ゼロからできるのはいいな、確かに。そうなんですよ。改めまして参りましょうか。はい、行きましょう。というわけで ACC がついてるのはまあ最近珍しくないですけど、まあ、車によって仕様が若干違うんで、まあ、その辺も対応される方はよく確かめて、そうですね、買われるといいんじゃないでしょうか。だってあの加速減速の、はい、何ですか、穏やかさというか、ええ、もう車によって違うじゃないですか。違いますね。
グワーって加速してグワーって減速する車もあるし、ちょっと初後期マカン、ちょっと中で聞いた時は、はい、正直ちょっと排気音寂しくなってますね。寂しかったです。あれこんなもんだっけですよ、ね、って感じでした、はい、やっぱりどんどんダウンサイジングとあれなんですかね。そうなんですよね、環境的なもので、はい、なんか前期もうちょっと乾いたいい音してた気がしたんですよ。そうなんですよ、もっと乾いてた気がするんですけど、気のせいかもしれないですけど、少なくともちょっとスポ液の差はもっとあった気がするんですよ、はい、ありましたね。その辺なんですかね、やっぱりこう刺激を求める方は。そうなんじゃないですか、やっぱりちょっとこう音で来るものってあるじゃないですか。あ、でも中だと結構違いますね。そうですね、中だと若干こう変わってるのは分かるんですけど、踏んでるとあんまりなんか変化が、まあ、ただ空ぶかしだったからかもしれないですよね。なるほど、実際走ってないですから、ね、はい、ちょっとモード切り替えなんかもして今回乗ってみたいと思います。いや、いいなぁ。てか車今回めちゃめちゃ綺麗じゃないですか。綺麗ですね。5600キロですよ。はい、超グッドコンディションです。グッドコンディションですね。なんかカメラもなんか見やすくなりましたよね、やっぱりこのモデルな、モデルというか、はい、これですよ。そうなんですよ、もう何も困らないですよ、はい、困るサイズじゃないですけど、ないですけど、ね、なおのこと困らないですよ、はい、よくないですか、これでカープレイも使えて。そうですね、カープレイ大きいですね。いいですよ、ね、意外と、はい、安い。なんかこんなに滑らかというか、ああめっちゃ滑らかっす。なんかおまけになんかすごく静かというか、あ、確かに静かになってますね。こんなでしたっけって感じですよね。操作が今パニックになってました。あれでもちょっとごめんなさい、前期ははい、どんな感じだったのかはっきり覚えてないんですけど、はいはい、めちゃめちゃ上質ですよね。なんか足の動きもなんかすごいしなやかというか、なんていうんですかね。確かに。なんかもう少しとんがってたイメージが。普通に高級車ですね。はい。なんか普通に高級車乗ってるみたいな。ああ。こんな感じでしたっけ？いやいや、なんか、いやいや、なんかちょっと車、はい、違う車乗ってるみたいなイメージです、僕は。これでもあれですかね、今モード切り替えてないんで、でもこんなになんかもうちょっとなんかこうスポーツ寄りじゃなかったですか。スポーティーなイメージだったんですけど、はい、乗った印象もあれって感じですね。全然尖ってなくなっちゃってる気がします。これモード切り替えたら、気のせいだったらすいません、ガラッと変わったりするかもしれないですよ。あ、そっか、モードを切り替えて、せっかくなんでちょっとスポーツプラスで、まあ、そこまで多分必要ないと思います。そうですね、あとシートヒーターチェックも一緒にしておきますか、はい、いいなぁ。これで足が硬くなったんですかね。あ、外で聞くより、はい、違い大きいですね。できますね、はい、まあ、走ってるからっていうのもあるかもしれないですけど、はい、ちょっと嘘くさいですね。あの音が。これは変えましょう。あ、シートヒーターめっちゃ速い。速いですか。速いです。あ、でもスポーツにするともう全然超スポーティーです、足回り。ステアリングもちょっとしっとり重くなって、アクセルの付きもすごく良くなって。スポーツプラスじゃなくてスポーツぐらいがちょうどいいかもしれないですね。そうですね、プラスはあんまり多分使わないですもんね、皆さん。よっぽどっすよね。はい、もうマカン何がいいって、このサイズ感ですよ。サイズ感もう最高ですね。気兼ねなく乗り出せる大きさですから、どこでも行けますよね。はい、あ、でもスポーツでもなんか足回りが上質な気がする。気のせいかな。ちょっともう一回前期乗ってみたいですね。そうですね、これ比べてみないとやっぱり難しいですよね。これが新しいからなのか、はい、
後期だからなのかちょっと分かんないですけど、確かに後期で、まあ後期というか車自体が新しくて5700キロなんで、まあ、タイヤもまだまだですしっていうのもあるかもしれないですよね。多少ちょっとじゃあせっかくなんでスポーツプラスに戻して、でもそうですね、新開発新しいエンジンをちょっと試してみたいと思います。ショックに関しては2つ入ってますから、はい、くとくなってますしね。あれこれ1回スポーツプラスにするともう硬くなったままなんですか？そういうことですか？あ、そうですね、そうですね、はい、スポーツにして1個こう硬くなってて、そうです、ね、スポーツプラスで2個硬くなって、はい、2個になりますね。でそうするともう戻しても あ、でも戻せますね。そうですね、あ、連動してるんですね。なるほど。で真ん中のこのボタンを押すと20秒間だけパーが出るという、はいはい、これは使えませんこのちょっとどうしてもポルシェっていうところとこのなりでなんかちょっとこうとっつきにくさというか、はい、ちょっとスポーツ感強調されてんじゃないのって思いきや、はい、そうですね、充実のこの便利装備と、はい、そしてこのエンジンをちょっとじゃあ踏んでみたいと思います、はい、うわー、なかなかパワーありますね。そうですね、あ、速いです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 、速い、車が軽く感じましたね、はい、でもどこまで行ってもなんかこうちゃんと捉えてますね、路面。そうですね、なんか食いついてますね、はい、今この四輪駆動のこのトルク配分見とけばよかったな。今ちょうど8人ぐらいですか。そうですね、はい、はい、そうですね、踏んでこれちょっとできすぎくんですね。そうなんですよ、なんかすごくできすぎちゃった感じがそうっすね、ありますよね。できすぎくんです、これちょっとバランスが良すぎる、良すぎますよね。で普通にスポーツとか入れないで乗ってたら、全然全然、はい、あ、ちゃんと踏んでいくと、はい、50対50に近づきますね。あ、近づいてきます、はい、うわ気持ちいい、これ超捉えてる感じが気持ちいいな。なんかこう、もちろんその使い切れないんですよ、僕には、はい、僕には使い切れないんですけど、はい、このぐらいだったらちょっと使い切れるかもしれないなって思わせますね、気をさせますねこの安定感と、ほんとなんか隣に乗っててもこれほんと寝れますね。確かに確かに、全然快適性もすごい快適ですもん、はい、快適性も忘れないですね。でノーマルにすれば、ああ音はちょっと、もうちょっとレーシーしたいですね。そうですね、でもその辺はボンドグループ大丈夫です、はい、はい、バッチリですんで。でもこの扱いやすさとなんかこのサイズ感と、はい、そう比較的こう女性の方も乗られてる方少なくないっていうのは、はい、今ちょっと納得しました。そうですね、これいいですよ、これ。こんな GTS じゃなくてもただのマカンとかでも超使いやすいと思いますよ、これ。確かに確かに、やっぱりせっかくだったらっていうことでこう中間グレードというか GTS 選ばれがちですけど、そうですね、ベースもいいかもしれないですね。これでも本当足なんか超しなやかになった気がする。なってますよね、はい、だってなんかこの SUV でも、はい、やっぱりこうスポーツ SUV で、はい、ちょっとこうとんがったというかこう、そうですね、体育会系なイメージだったんです、はい、僕カイエも、はい、マカンも。そうですね、はい、なんかめちゃめちゃしなやかじゃないですか。すごいしなやかです。え、これいいの、これ街乗りいいですね。これ乗り心地悪いっていう人いないっすよね。多分いないっすよね、これだったら絶対ないと思いますよ。僕バカなんで刺激が欲しいです、もうちょっと。そうですね、ちょっとこう刺激あった方がいいですよねそうですね、まあでもそれはもうスポーツプラスで、そうですね、うん、なんであれですよね、本当に今奥さんはこう乗り心地がいいのって、あ、そうですね、ご主人はちょっと刺激がっていうのにはバッチリだと思いますけどね。あとよく言えばちょっとマフラーをちょっともうちょっともうちょっとこう音がしたいですね、はい、でも十分だな。
早いしシフトがいいっすよなんて言ったって。そうですね、これちょっとそんなにオプションもこう超充実って感じじゃないですか。じゃないです、はい、ちゃんとツボを押さえてあっていいですね。そうですね、あの押さえるとこを押さえたって感じのお車ですね。でこれで物足りない方は、はい、あのプラスアルファできるじゃないですか。例えばペダル変えたりとか。そうですね、あとここのダッシュボードとこのドアのつながりが気になる方は、はい、ここレザーテックアウトで貼れますし、貼れますし、そうですね、はい、何でもできますからね今。ちょっと夢が膨らみますね。なんか普通になんか使いやすくていいなこれ。やっぱりこれ、はい、あの中で空ぶかしした時より全然いい音しますよ、はい、違いますよね。でももうちょっと欲しいですすごいコンフォートですもん。乗り心地ありがとうございます。じゃあこそありがとうございます。いや前期ちょっと前期も一回乗ってみたいです。そうですね前期ないですね今うち、はいはい、でも前期も今狙い目ですよね、はい、狙い目ですね。もう結構下がるところまで、はい、そうなんですよ、はい、下がってますし、言っても現行じゃないですか。現行ですね、はい、だからこう上質な後期、新しい後期を買うのか、はい、そうですね、前期のちょっと狙い目なのを探すのか。玉はそれこそ豊富にありますからね。あ、そうですね、一番売れてますもんね、マカン。ちょっとマカン今狙い目です、ね、はい、はい、ありがとうございます。それじゃあ最後になりますけど、はい、毎回あのいろんな店舗の車両紹介で言ってるんですけど、はい、ね、あの買い取りどうですか最近。そうですね、正直ちょっとお話はそんなに今来てない感じです、うちに関しては。はい、じゃあ強化したい感じですか。そうですね、はい、すごい強化したいです。乗り換えの方とか、はい、はい、あの自慢の愛車がある方は、そうですね、はい、ぜひお声だけでも、はい、お気軽にお問い合わせください、はい、というわけで今回はポルシェマカン GTS をご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。